本科学协会川口春马理事为我们致辞。川口さんどうぞ。你好。ただいまご紹介いただきました財団法人日本科学協会の理事の川口春馬でございます。本日は会長の大島美恵子に代わりましてご挨拶させていただきます。各位大家好，我是刚才陈文介绍的日本科学协会川口春南理事。那这次仅代表本会的大岛会长在这边跟大家说几句话。まずご挨拶の前に一言お礼を申し上げたいと思います。今日のこの式典の主役ともいえます台風の装置群は昨年6月28日にこの場所から展示が始まり、台中の国立自然科学博物館、そして台北の国立台湾科学教育館をめぐり、この3月11日に無事計画通りに終了いたしました。那首先我要在这边跟各位致谢的，就是说这次的这个主角台风展的这个台风展在去年的6月28号开展，然后中间历经台中的国立科学博物馆以及台北的科教馆，那在3月11号终于顺利的结束这个展览。この9ヶ月間で延べ14万人の来場者があったと伺っております。実はこの数値は日本で過去4年間にわたって18の展示会場を巡回した時の総数にほぼ匹敵する数でございます。その数の多さに驚くとともに、日本科学協会にとってとっても大事な事業成果をプレゼントしていただいたと厚く感謝をしております。那在这个9个月当中呢，总共吸引了14万人来参观。那这个数字呢，相较于过去4年我们在日本的18个会场举行的这个巡回展，几乎是不相上下的。所以我们非常的惊讶，也再次感到这个日本科学协会对日本科学协会来讲，我们也觉得是一个很大的一个成果。